続いては R1 最強コンビのナンバーワンコント。おい親父、何やってんだよ。人の部屋勝手に入んなよ。ベッドの下から赤本が出てきたぞ。お前大学に進学するつもりか。高校中退する約束はどうした。高校中退して悪いことして極道になって父さんを安心させてくれ。そんなレールの敷かれた人生嫌なんだよ。それになんだその横分けは。いいじゃねえかよ。なぜ眼鏡をかける。黒板の字が見えやすいんだよ。ちょっとカバン見せてみろ。それになんだ、なぜ母さんの手作り弁当持っていく。ヤンキーは学校抜け出してコンビニだろ。弁当のが栄養バランスいいんだよ。お前いつからそんな風になってしまったんだ。近所からなんて呼ばれてるか知ってんのか。あそこの家のお子さんは真面目よって。父さん恥ずかしくて表歩けないじゃないか。世間体ばっかり気にしやがってよ。お前それ何してんだ。英単語覚えてんだよ。そんなことしたら頭が良くなるじゃないか。これを覚えてる時だけが嫌なこと忘れられんだよ。やめなさい。やめなさい。やめなさいよ。いい加減にしなさい。何しやがんだよこの野郎。親孝行やめなさい。ほら。いや掃除やめなさい。コロコロやめなさい。ゴミ箱の下まで、隅々まで。いや消臭スプレーやめなさい。消臭スプレーで大学合格ってやめなさい。ちょっと奥やめなさい。ちょっと奥やめなさい。こんな家門限までに帰ってきてやる。なんであんな真面目になってしまったんだ。俺の教育が間違っていたか。くっそー。